SL が走り、富士山がとってもよく見える地域です。皆さんは静岡県の藤枝市を知っていますか？知ってますか？甘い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 
若い人たちが飲むのが年々減っているんです。その中でも飲まない人が少ないがためにお茶農家さんがどんどん減っています。これからも私たちは若い世代の方にも日本のお茶を飲んでもらえるように PR していきます。そしてお茶を飲むことによって農家の方が元気になればと願っています。次の曲はそんな農家の方を応援する歌です。それでは聴いてください。五穀豊穣。それでは聴いてください。
だけでございます。拍手のみでお願いしたいと思います。お願いします。いいよ、チャカラのパフォーマンス良かったと思うぞ。95デシベルということでございました。じゃあちょっと前に出てきていただきたいと思います。でもそんなにトップとも差がないですからね。3、2ぐらいかな、はい、ありがとうございます、はい、さあどうでしたか、このロコドル甲子園のこのステージ。本当にね、初めて JA の歌いいですね、JA ヒーローソングを聴いてるよね、ザ・ロコドルという感じがしましたけど、ありがとうございます。僕もはね、使ってるさんのフィルターインボトルでしたけど、あの中身あるでしょ、こういうフィルターのあれが入ってる、回したら取れるやつでしょ。毎朝僕それでお茶飲んだ、お茶好きで、これね、藤枝でしょ、藤枝のね、あの友達がいて、で一つ聞きたいことがあったの、はい、ちょっと藤枝東高校みたいな、はい、サッカーの名門、はい、ね、はい、そこの高校に入ったら何部であろうが文化部であろうが全員あのサッカーのスパイクを買わされるって、本当体育がほとんどサッカーって本当、あ、やっぱあの、そいつ演劇部やったのにめっちゃサッカー上手かったんですよ。すごい、そうだったなと思って今、あ、そうなんね、あ、なるほど。皆さんじゃあ日頃はどういったその JA で活動してるわけじゃないですよ、歌ってるわけじゃないでしょ。あ、でも JA の農協祭で地域の方と一緒に、なるほど、そう見せたりとか、はいはい、あとはこうやってあのいろんなイベントに出させてもらって、なるほどね。じゃああんまりライブハウスとかでライブをするとかではないんだ。そうです、3回ぐらい、3、4回ぐらいしかライブない。そうなんだ、はい、ザ・ロコドルという感じがしますけども、はい、ね、メンバーはこれ何で選ばれたの、やりたい人って募集がかかったの。一応そうやってオーディションがあって、先行してオーディションで集まった、はいはい、じゃあ結構最初はあんまりダンスとかしたことないでも見たんじゃないの。はい、うん、大変だと思いますけども、結構じゃあ練習をして、このから、そうですね、あの有名な先生、角田ヒロさんとか、三浦薫先生にいっぱい教えて頑張ってます。角田ヒロさん、はい、角田ヒロ、え、営業させたこともなかった、はい、絶対覚えてないと思いますけど、はい、あるんです。あ、そうですか、あ、すごい方が、そうね、振り付けもだからすごい方なんですもんね、はい、ダンシングヒーロー の三浦徹先生がやられてるんですけど、すごい、これはなかなかね、はい、素晴らしいでございますけど、どうですか、決勝に行く自信はありますか。あります。お、いいですね。あ、ちょっとでも決勝、ね、決勝行ってちょっとね、またさらなる活躍をちょっと期待したいと思いますし、はい、またその時のね、あの決勝行った時の珍土産を楽しみにしたいと思いますので、あとはちょっと結果を待っていただきたいと思います。本日4組目でございました。静岡県藤枝市よりチャカラでした。